どうも、ハマの YouTuber 宮野和です。今回はモンスト実況やっていきたいと思います。ということで、鬼滅の刃コラボ来てますね。はい、まあ、2月の14日からそう、バレンタインからね、鬼滅の刃コラボ来てるんですけど、今回ガチャ引いていきたいと思います。行きましょう。いやーね、まさかこのコラボが本当に来るとは思いませんでした。あんだけ鬼滅のコラボ来いみたいなね、騒がれてたのに、まさか本当に来るとは。はい、で本日2月21日は、胡蝶忍さんですねが確率アップしているので、まあ、胡蝶さんを狙ってね、ちょっと引いていこうかなと思います。まあ、鬼滅の刃の中で僕が一番好きなんでね、ちょっと狙っていこうかなと思います。で星5が、忍さん、炭治郎で、富岡義勇ですね。まあ、この3人が星6か。で星5で、善逸と、ちょっとつ盲信橋平伊之助ですね。松岡義嗣さんがいるので、まあコンプリート目指してやっていくんですけど、とりあえずね、忍さんをゲットしていきたい。で忍さん引けたら、ちょっとね、次の日の炭治郎ピックアップで引いていこうかなと思います。やっていきましょう。10連でいきます。なんか10連で引くとおまけがね、もらえるみたいなんで、そうグッジョブがもらえるんで、それもまた楽しみですね。いきます。ちょっと遅れての開催ってかね、ガチャって感じになるんですけど、果たしてどうでしょうか。おっと、待った、いきなり。さあ誰か。いきなり来た。上突猛人、橋平伊之助。おお、伊之助からの、おこれはジュエルズ学園っぽいな。誰だ。おまた止まった。善逸。炭治郎ーって。帰ろうよーって。お、ってことで、おまけのグッジョブは、火柱かな？縁柱かわかんないですけど。出ましたね。星5誰だったんだろう、あれ。飛ばしちゃった。さあ、20連目いきましょう。ここで星玉のかけらがたまります、ますます。お！外れた。いきます。まさかのもう一回。来たよ。ゴールドエクスペリエンス。僕はこの確定演出ゴールドエクスペリエンスって呼んでるんですよ。お、来たんじゃないこれ。さあ、誰か。おー、忍さん来たー。来ましたー。おーし、よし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 、オッケーオッケーオッケー。はい。そんな感じで、確定演出から、胡蝶忍さん引きましたね。で、おまけが、あのイケメンだね、一番人気の。ってことで、ここで星玉のかけら溜まっちゃったか。やばいな、これ。ピックアップが忍さんなんで、これ被る可能性あるんですよね。頼む！炭治郎来い、炭治郎。うわー、ですよね。ですよね。いや、これはちょっとね、難しい。今のはしょうがないね。はい、ってことで、まあ、星玉のかけらね、引き直すことができないので、そう、貯めるってことができなかったので、まあ、これは仕方ない。ってことで、胡蝶忍さん被ってしまったんで、もうね、このピックアップで引く必要はないので、ちょっと次の日のね、炭治郎で、またね、ガチャの方を引きたいと思います。ってことで、バトンタッチ。はい、そんな感じでバトンを受け取ったんですけど、なんとあれから1週間経っております。はい。まあね、続きやっていきましょう。若干オーブも溜まったんで、40連引けると思うんですけど、今日からね、それぞれのピックアップ来てるんで、まあ、前回胡蝶忍手に入れることができたんで、まあそうだね、炭治郎でいこうかなと思います。いきましょう。まあね、この1週間で運極とかもね、達成できましたよ。さあ、いきましょう。この動画でいう30連目かな。その最初の20連と星玉のかけらで胡蝶忍2体手に入れたんで、こっからね、あと2人です。おぉ。お、止まった。あるよ。どう、炭治郎来た。来ました、いきなり。いやー、目覚めるね、これは。目が覚めるわ。オッケー、オッケー、オッケー、オッケー。いきなり弾けましたね。そして、行明さんの、ボイス、スタンプか。オッケー、いきなり弾けました。いや、一週間経ってるからね、ちょっと、リアクションが新鮮だと思うんですけど、オッケー、ピックアップでいきなり炭治郎引けたんで、あともう富岡義勇さえ手に入れられれば、コンプリートです。これワンチャンあるぞ。ちょっと前回のね、20連目で星玉のかけらがね、胡蝶忍に使ってしまったのもったいなかったんですけど、
これはある。残り30連であるよ。前回のハンターハンターコラボのね、そう、まあなんていうの、反省を踏まえて、そちょっとね最終日まで待ってみたんですけど、その回はありそうか。さあ善逸が多い。善逸、おー、善逸と伊之助が多いね。スタンプは誰だっけ、不死身みたいな名前の人名前が思い出せない。さあ残り20連、品津川か、品津川ですね。さあこれがこの動画で言う50連目かな。頼む富岡義勇。お、止まった、あるよ。なんで桜木リリー、マジか。てか善逸多いな、吾妻善逸多いな。ってことで善逸は多分ラック90くらいいけるんじゃない、そろそろ。では残り、あれ60連目だ。そうか、終わりか、これで10連でラストです。マジか、ちょっと待って、いきなり焦るやつ頼むよ。あれ左回転、あれ左回転しなかった今。お、来たんじゃないこれ。来たー、富岡義勇、ありがとうございます。いやー今多分確定エースですね。オッケー、善逸と、まあ善逸は多いですけど引けました富岡義勇。こいつらは何か違うかもしれない。ストライクショット、いいねー。聖殺、なんだっけ、聖殺油断の剣を他人に握らせるなみたいな。でおまけはこのぼーっとしてる人ね。うん、はい、そんな感じでなんとコンプリートすることができました。いやーよかったよかった。最終日まで待って、そう、最終日までね待つとこの炭治郎と富岡義勇とね、忍の、それぞれのピックアップが来るっていうのをね、前回のハンターハンターコラボでねちょっと反省したんでね、ちょっと待って引いてみたんですけど、その回はありましたね。はい、ということでこちらが今回のコラボガチャで手に入れた星6キャラですね。はい、忍が2体、炭治郎1体、富岡義勇1体と。でこの炭治郎が進化すると火属性に変わるんですよね。はい、いや火の神神楽って感じでかっこいいです。で星6はこのまあ4人と、で星5が、コラボ以外だとこの大凶小凶、それから桜木リリーですね、が引けました。まあ60連の割には結構いい引きだったんじゃないかなとは思いますね。うん、コラボキャラもコンプできて非常に満足しております。でちなみになんですけど、コラボキャラの運極も4名作ることができました。こちらの矢印王に、手まり王に、それから、ルイですね。うん、こいつが結構強いよね。であと小生の人、うん、包みの鬼、あとは禰豆子ですね。はい、まあ運極ね4名作ることができたんですけど、ちょっとね柱にまだ慣れてないんですよね。そう、これがめちゃくちゃ難しい。そう、豪絶はなんとかなると思うんですけど、この後に来るね柱を目指せってやつ、これがね火属性で鱗滝さん攻略しなきゃいけないんで、かなり難しそう。うん、とりあえず残り3日ほどでね、まあ目指しては見るんですけど、ちょっと厳しそうですね。はいはい、そんな感じで今回はコラボガチャ60連でした。まあ、無事にコンプできてよかったです。もしよかったらね、皆さんの結果もね、コメント欄の方に書いていただければなと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。それでは次のモンスト実況、または他の実況でお会いいたしましょう。じゃあね。バイバイ。